こんにちは、レオです。今日はデザインの話をしようと思うんですけれども、話を始める前にちょっと注意点で、僕別にデザイナーではないですし、デザインを専門で仕事にしてるわけではありません。同じこと言ってるね。デザインを仕事にしてません。まあ、僕のデザイン経験といえば、ちょっとカレッジでね、1年かな、デザインのコースをちゃんと取っていたっていうぐらいの話で、基本的な、ロジックというのは一応勉強しましたけれども、そんなに偉そうにデザインのことを語るつもりはありません。ただね、非デザイナーだからこそ、デザインのセンスがあるわけじゃない、自分だからこそ何か言えることがあるかなと。これまでのこう社会人経験を振り返ってくるとね、結構資料とか作ってくるときに、それなりに昔はひどかった資料のデザインをいろいろ勉強することによって、まあ、ちょっとずつ良くなってきたりっていう、まあ、そういった過程があるので、その経験からちょっと話してみることができるのかなと思ったので、今日そんな動画を、いつもと違う動画を作ってみたいと思います。ということで本題ですけれども、社会人たるもの、多くのね、こうオフィスワーカーと言われる人たちはきっと、パワーポイントを使って資料を作ったり、ワードを使って資料を作ったり、提案書を作ったりっていうことが、まあ、日常の業務として発生すると思います。まあ、パワポでもワードでも、この資料をもうちょっとだけ読みやすくしたいなとか、退屈じゃない資料にしたいなって思うことあると思います。まあ、特にね、僕の経験で言うとね、まあ、みんなもそうかもしれないけど、若い頃なんて、まあ、上司に言われて、この資料作っといてって言われて投げられて、で、資料を作って、翌週までに渡すとかね、そういったことが仕事のメインになるっていう場合も、僕の場合は少なくとも多かったです。で、そういう時に、非デザイナーであったとしても、まあ、ちょっといろんなところに気をつけるだけで、まあ、割と見やすい資料を作ることができるというふうに僕は思っているので、そんなところをシェアしたいと思います。綺麗な感じで、いい感じでデザインするポイントは3つのステップで成し遂げることができます。すごい低レベルの話ですけどね。まず一つ目が、文章構造をきちんと理解することです。まあ、その文章の中でどのパートが大事で、どのパートは、まあ、そこまででもないのかっていう、この優先順位を見つけること、構造をしっかり理解することがまず最初のステップとして重要です。まあ、つまり実はそのデザインっぽいことを始める前に、デザインっていうのは、まあ、割と始まってるというふうに僕は考えています。まあ、とはいえね、資料の、まあ、普通のドキュメントの重要なことって決まっていて、見出しなのか、それか本文、普通の本文なのか、本文の中でも重要な場所なのか、あるいはキャプションとかの補足情報なのか、これぐらいの、まあ、4つぐらいのカテゴリーに分かれると思います。まずはそれぞれどういう、情報なのかっていうことを理解しましょう。そして大事なこと2つ目です。文章構造を理解したら、次はそのドキュメントで、の基本形を考えましょう。まあ、僕にとってこれはざっくり言ってしまうと、この本文の、まあ、通常のテキストで、どういう、文字を使うか、どういうサイズで、どういう色でとか、そういったことを使うか、それが、僕にとってのそのドキュメントでの基本形です。まあ、これが決めてしまえば、あとはそこからいかに外すか、重要なものはこうする、重要じゃないものはこうするっていうルール決めなので、まず1本最初、通常のテキストはどういうふうにデザインするかっていうことを決めましょう。そして3つ目に大事なのが、まあ、デザインの基本を知って、さっき言ったように重要なところを外す、重要じゃないところをまた外すっていうところを、アレンジしていくっていうところです。もう本当に最初に何回も念押しして保険かけるけど、基本的なことしか僕は知らない、それでデザインしてます。で、基本的なデザインのルールを5つだけご紹介したいと思います。文字サイズに関して言うと、通常の文章には8ポイントから14ポイントぐらいの文字サイズを使うことが読みやすくて、大きくもなく小さくもなくおすすめです。一方で見出しに使うなら、その2倍のサイズ、通常から2倍のサイズ、そして込み出しに使うんだったら、その間ぐらいのサイズっていうふうに、まあ、ざっくり考えると、まあ収めていきやすいです。逆にキャプションとか補足とかみたいな、まあ普通の文字よりも小さくしたいときは 0.8 掛けぐらいの文字サイズにするといいかなと思います。次にマージンです。マージンっていうのは行間のことです。これは、まあ、通常の文章の部分は、まあ、普通に適度に空いていて読みやすければいいんですけれども、大事なのはブロックごとにきちんと、普通より 1.5 倍あるいは2倍ぐらい行間を空けるという意識が重要です。これがないとね、読む方はどこが文章の塊かっていうのが分かりづらいので、あるいはどこがそのパーツの塊かっていうのが分かりづらいです。見出しと本文の間、本文の1と2ブロック目の間、そういった感じでブロックごとにマージンをルール化して、一定のルールに基づいて広めに取る、狭めに取るっていうことをちょっと試してみてください。次に色です。通常の文章はやっぱり黒系の色にするのが無難です。場合によっては、濃いグレーとか、そういう風に
外すことももちろんあると思うんですけれども、基本は黒の方が無難だと思います。色に関してもね、見出しには色をつけて目立たせるっていうやり方ももちろんあります。また本文中でも重要な言葉には赤色をつけたりとかします。さらにね、別の色の使い方だと、重要な言葉には僕はたまに文字色を白にして後ろに赤い四角を入れたりします。で、少し透明度を上げると、そのなんかマーカーでラインを引いたみたいな感じのエフェクトになって、ちょっとたまにそういうことをしたりもします。あと4つ目は文字の太さです。まあ、通常の文章は、フォントの、ミディアムみたいな、まあ中間ぐらいのやつを選んでおけば間違いないです。やや細めにするとスタイリッシュな感じになるし、やや太めにすると、見やすくはなると思います。で、当然ですけども、見出しとか強調したい部分、ここにボールドを使う、非常にシンプルなことだけど、これで見やすくなるし、読者の注意を引くことができます。最後にね、フォント、これは、通常の文章にはなるべく飾りがないものを使ってください。 Windows ならメイリオで、Mac だったらひらぎの角ゴシック、これが一応王道と今はされていると思います。一方でね、見出しに使うのであれば、ちょっと飾りのついた明朝体とか、あるいは英文で言ったらなんかいろんな種類がありますけど、ちょっと変わったフォントを使うっていうのも見出しだったら、収まり良くなると思います。本文にそれを使うと非常に癖が強くなるので、例えば手書き文字とかね、パワポで使っちゃう場合とかあると思うけど、すごく見づらいドキュメントになっちゃうので、しっかり注意して使ってください。ということで、おさらいですけれども、まず文章構造を理解して、その中で基本的な文章、基本的なテキストにアプライする、デザインっていうのを決めて、最後に、そこから外すときに見出しには何を使うか、重要な文章には何を使うか、どこを外すか、っていうところをさっき言った5つの部分からピックアップして、じゃあこれはこういうルールでいこうみたいな感じで一定ルール決めをした上で、全てにそのルールを適用していくと、なるべくそのルールから外れないようにするっていうような感じでやると、非常にこうシステマチックに、ロジカルにデザインの本当にシンプルな部分ができると思います。最後にすごく重要なことなんですけれども、今僕が言った5つの重要な要素を一気に全部変えないようにしてください。例えば色も変えて、文字サイズも変えて、フォントも変えてみたいなことを一つの重要な文章、重要なところにいきなりアプライすると、なんかそれだけでぐちゃぐちゃになります。まずは文字の太さを変えてみる。で、それでも強調が足りなかったら文字のサイズを変えてみる。それでも足りなかったら色を変えてみるみたいな感じで、一つずつアプライしてください。じゃないと一気にバーンってやると、何が悪かったんだろうってなるんで、絶対一個ずつ、やってください。本当にね、デザインを知ってる人には、あるいは資料作るの慣れてる人には、本当に当たり前のことかもしれないです。ただ思い返してみると、僕新卒の頃に、この情報を、知ってたら、あるいは僕が多分ね、こういう情報をいろんなところで、いろんな人がブログとかで言ってるのを見て、学んで、それなりにはデザインできるようになったというか、それなりには読みやすく、できるようになったなっていう、こう印象がね、それずっとあるので、もしかしたら誰かに役立つかなと思いますし、結構そのセミナーとか行ってドキュメントがあまりにもひどいことっていうのは意外と多いですので、そういう人に届くといいなと思って、一応動画として、まとめさせていただきました。楽しんでいただければ、何か学ぶことがあったら幸いです。結構ね、デザインハマってくると楽しいので、ぜひ、一つずつルールを覚えて、さらにいろんなこと深掘りしてやっていけるように、一緒になりましょう。僕も今勉強中です。そんな感じでご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。